会場にお集まりの皆さん、一緒にカウントダウンをお願いいたします。また10からいきますよ。ラストは3、2、1、5で参りたいと思います。いよいよ平成最後の祭りのべおか花火大会クライマックス参りたいと思います。それでは10からいきますよ。皆さん心一つにお願いいたします。せーの、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、ゴー！
ありがとうございました。皆さん、手げなはらありがとうございました。第42回祭りのべおか花火大会無事に終了いたしました。会場内で